お疲れ様です。大輝です。ウエンさん、本当にすいません。はい、申し訳なかったです。自殺を匂わすような発言をしてしまって申し訳ないです。はい、死ぬことは本当にないんで配信停止やめてください。でも分かってほしいのが、今現状追い詰められていて、何が怖いかっていうとね、差し押さえプラス逮捕されるんじゃないかというね、怖さもあるんだよ。その時に逮捕されてニュースになって、ふわっちをねバンにさせられて、そっから生活は税金のねループにはまって人生終わるんじゃないかなっていう、このがんじがらめ、そういう部分をだんだんと考えていくうちに死にたくなったわけですよ。気持ちとしてね。だから俺は言ったわけですよ。運営さん、イベント最終日なんだよ。アイテム飛んでないからって言ってさ、配信落とすどこのバカがいるのな。今まで俺にお世話になってきたんだろ。だったら多めに見ろよ、プラチナプラスなんだから。なめてんのお前。おい運営、誰のおかげでお前らの給料払えてると思ってんだよ、お前。俺という配信者がいるからこそお前ら飯食えてんちゃうんのか、おい。ムカつくねん。イベント最終日にこんなことされたら腹立つねん。少しぐらい多めに見ろよ。第一放送見てたら一つ一つね、配信のチェックしてるって言ってるけど、してないだろ、お前。死にたくなるっていう発言あったけど、あれもうジョークに聞こえるやろ。なあ、なめんじゃねえぞ本当によ。あのさ、そんなに俺を潰したいなら潰せよ。やればいいじゃん。やれよ。なあ。いつもいつもさ、足ばっかり引っ張りやがって。俺、バンになったことないんだぞ、ふわっちで。マルコさんの件一回だけあるけど、それ以外ないんだぞ。優等生なのそれぐらい見逃せやれ。俺本当にムカつくわ、運営。俺どれだけお前らにさ、尽くしたと思ってんだよ。ツイキャスだって、ふわっち運営さんのためにやめたみたいなもんだからな。なあ。くだらないねん。確かにね、イベントは、ね、ランキング17位、アイテム1個、最終日なのに、ね、切りたくなるのもおかしくないと思うけど、でもよく考えてみてよ、運営さん。今までさ、俺、ふわっち歴8年ぐらいやってるけど、7年とか。どれだけ貢献してると思う？一番貢献してるって言ったら、イベントもそうだけれど、炎上ニュースだよね。人を集めて、
エンタメしてるじゃん。なあ、その人を集めてる部分も加味して放送落とすかどうかしてよ。イベント最終日にやることちゃうわ。なあ。